しくお願いします。それではナインティーンキョンシーズ恒例のマシュマロキャッチ大会をしたいと思います。ルールを説明します。私たちがマシュマロを皆さんに向けて投げるので、それを口でキャッチしてください。はい、キャッチした方は、お客さんの携帯でスリーショット写メとこちらのツイッターに載せる用のスリーショット写メを撮りたいと思います。お願いします。お願いします。ちなみに今回初めてって人いますか？結構じゃあそちらの方々を優先に投げていきたいと思います。前回よりマシュマロのサイズがちっちゃくなったから多分取りやすいと思います。あ、線どうしよう、線引く、そうだね、ここから投げるとしたらやっぱじゃあその一番後ろまで、あ、でも後ろと下がれるのあ、こっちらに下がればいいか。あ、ありがとうございます。すごい出れなくなる、じゃあその赤い線の後ろにしましょう、誰から行きますか？初めての人じゃない、初めての人じゃあ自分 C も初めての人、じゃあ自分から自分あの落ちても食べてください。じゃあ行きます、一発目。あこんな感じです。次の方、次はじゃあ初めての人、誰か、じゃあはい、背の高い黄色いお兄さん。いきます。おー、惜しい。逆に結構こっちのがスピード感出るから難しいかも、ね、跳ねられちゃう。はい、じゃあ次、あ、レイちゃんの生誕ティーの人です。暴走少女コーチジャケットのお客様です。いきます。口は大きく食べてください。3秒ルール。次、はい、ありがとう、ありがとう。すごい、ワンちゃんの T シャツ、トイプードルじゃなくてラブラブ、違う、ゴールデン、あ、ダックスのゴールデンレトリバーじゃない。ダメだ、ボケてる。青はミサさんのセーター T です。あ、そうなの、え、かわいい。じゃあ、いくよ、いく、あ、惜しかった。安定してるかも、投げるの。うまいかもしれない。やっぱ口を大きく開けた方がいい、歯で弾かれちゃうみたいな。あ、じゃあ今練習してた。よし、そう、美味しいんですよ、これ。美味しいので食べたい人。とちゃん、アンナちゃんが選んでくれる、うん、もし巻いてなかったら。じゃあそこだね。うん。うん、メガネの君。メガネの君。いきます。
大きい方が取りやすいのかもね。確かに成功率低いね、うん、低いね今な一人そうだよ一人だよすごい、 すごい。じゃあ次は、うん、そうだね。じゃあそこのカメラのお客さんのねチェックシャツカメラ構えながら前回もそういうのさ、あれ前回撮れたっけ。じゃあ今回もいくよ。あー、じゃあ次こっちから攻めていくから、はい、そこの黒い人すごい、なんか靴にマシュマロついてんだけど。じゃあちょっと意識高いじゃん、ちょっと呪いを。あさ、キョンシーはこのお札で抑制されてるから取られるとちょっと暴走しちゃう。何今暴走しちゃったね。急に暴走するから気をつけてください。かわいそうで暴走してない。じゃあもう一回やりましょう。暴走してないバージョンで暴走してます。あー入ったのに。でも難しいね。難しい。みんなあれだ、もっと喉の奥を開けて弾かれないようにした方がいいですね。ベロとかね出さない方がいい。出さない方がいい、うん、あでも分かんない、ベロですくい上げれる人もいるかもしれない。よし、じゃあ次は、よし、じゃあはい、そこの腕組んでるお兄さん19。おすごい、ありがとう。いくよ。じゃあちょっと台高い感じでいってみます。あー惜しい、なかなか出ません。やばい写真今のとこツイッター1人しか乗らなくなった。じゃあ次、はい、こっちがネックレスがいかついお兄さん、いきましょう。ニューバランスお揃いですね。あ、本当だ。いけます。あー、どういう方が取りやすいんだろう。じゃあちょっとアドバイス。あ、それ取れたんですけど、口大きく開けて。口はやっぱ大きく開けるの。投げる方が長橋あれそうなの。え、どういうのがじゃあ逆に取りやすいですか。こういう優しい指のこういうやつ。じゃあ意識してみよう。意識します。はい、じゃあ次は、あ、お、あ、みんなの視線が集まってる白い T シャツの兄さん。さあ、じゃあ、あれどっちだっけ、どっちだっけ、私今投げたの。あ、じゃあ、オッケー。じゃあ山なりでいくよ。あ、ごめん。帽子、帽子、帽子、みんな帽子した方がいいかもしれない、これは。あ、こうやって撮るといい。一回帽子で当ててから撮るスタイル。はい。君。うん。目の下から黒い血が垂れてる。あ、いいです。あ、教師になってる。呪われてるんだ。Tシャツもすごい呪われて。はい。ああここやった。やば、はいはい、はい、じゃあ次、おあそこの、はい、じゃあありがとう。リストバンドと時計のあなた。あなた大きく口を開けて飛んでくるものをキャッチしてください。 OK。 あいや、できない。おいしいので食べてください。ありがとう。じゃあはい、こっち右側を制覇しました。なんかフレンチブルドッグのパーカーの人。フレンチブルドッグのパーカー、足骨折マンです。いきます。
あ入ったよね。入った。やっぱ口を大きく開けた方がいい。足曲げられなかったか。みんな前前前に行くんじゃなくて、直接待つんだね。行くんじゃなくて待つんだよ。待つの。行くんじゃない。待つの。マシュマロは。自分から言っても仕方ない。待つの。はい、じゃあ次は右を攻めたってことは、右をそうだ、さっきやってないから、うん、うん、じゃあいい、待つの。待つ、うん、ああ、白がキャッチしてくれた。あの後ろのね、B って書いてある帽子の、あ、B、あ、逃しませんよ。下見た。ちょっと一回やってみてもらってもいいですか。すいませんね。すいません。ちょっと難しすぎるかな、そんなに。すいません。あ、やっぱああいう感じでいくと取れるかもしれない。取れるかもしれない。じゃあもうね、最後になっちゃったかも。あ、寝てた。寝てた人が我が家で。家なのかな。お取りします。絶対当たると思ったよ。マコさん最後、全然振り袖じゃないからね、私。じゃあ、あ、待って、レディースゾーンにしよう。あ、一気に投げる。どっちでもいいよ、どっちでもいいよ。じゃあ、なちゃんは、じゃあ、マーコさんに向かって投げて、うん、え、あっちに投げる。マーコさん、マーコさん、ダブルだ。店長、私フリソじゃないよ。店長、私フリソじゃないよ。マーコさんに変えちゃう。じゃあ、ちょっとお試しみたいな感じ。いくよ、せー。チャンスも投げるよ。ここだったんだけど。マーコさんはアンキョンの取ってね。うん、アンキョン。ミヤキョンの取ったチャンス。いくよ、せーの。無理だよ。あ、あ、取れた。取れた。取れた。やめない。怖い。はい。終わり。まだ行かないです。そこまで行かんとよ。じゃあ回収しよう。もういい、もういい、回収する、回収する、もういい、おかげさまで、ありがとう、ありがとうございます。全然意味わかんないよ。回収するの不正がない。じゃあキャッチできた、寝てたやつ、すごい寝てて体力が多分ついて取れたのかもしれない。そうだね、練習してたのかもしれない。練習、あ、上向いて。よし、なんかびっくり、びっくりした、近かめかと思った。近かめちゃんがいた。探すよ、探すよ。3ありがとう、おめでとう。今回は成功者がちょっと少なすぎるね。そうですね。今度はマシュマロの改良を考えてみたいと思います。そうそう、はい、ここでまだ終わりじゃないからね、ナインティーンキャンシーズ。なんか夜もあるらしい。しかもダブルアンドさんとのトークショーもあるらしいので、25分もいっぱいお話ができる。だからこの後も楽しんでください。じゃあこれちょっと片付け、あ、それちょっと
じゃあ次の曲聴いてください。ペンフリーバイオレント。Yeah!
ありがとうございました。ありがとう。